にまた目線をいただけますか。こちら、お願いします。栄えある第1位は今泉忠明さん監修の残念な生き物辞典です。おめでとうございます。僕は子供の頃はいたずらばっかりしていて、こういう賞なんかもらったこと一度もないんです。初めてが、トップ、すごいですね。ありがとうございます。それではですね、まずは内山さんから又吉さんに。今回は子供が、子供の本総選挙と言ってますけど、子供が読んで面白かった本総選挙っていうふうに僕は捉えてて、そこにジャンルの隔たりっていうのは実はそんなにないのかなと思ってるんで、大人が読んでも絶対面白いでしょうし、だから自分も、子供だけにっていう視点は今のところ持ってないんですけど、機会があればチャレンジしてみたいなと思います。